んにちは、僕はデブです。今年は8歳です。今年は3年生です。どうぞよろしくお願いします。これはライオンです。これは豚です。これはパンダです。これはネズミです。これは羊です。これは鹿です。これは狼です。これはクジラです。これはクマです。これはゴリラです。これはサイです。これはカバです。これはタヌキです。これはキツネです。これはウサギです。これはイルカです。これはキリンです。これはイノシシです。これは犬です。これはリスです。これはラクダです。これはコアラです。これは牛です。これはカンガルーです。これは馬です。これは猫です。これはトラです。これはチンパンジーです。これはゾウです。これはシマウマです。これはサルです。ありがとう、さようなら。